チューベローズは、流絶乱赤の多年層。月下孔、オランダ随前とも呼ばれる。種商名は、ラテン語で、膨らんだ、開根状のを意味し、球根を形成することに由来する。チューベローズはその英語読みである。原産地はメキシコで、同族植物は十二種ある。晩春に、林形から発芽し、非神形の葉は、根商葉が、数枚、茎を抱く葉が十枚前後ある。 草丈1メートルくらいになり、8月頃に白い六弁下20から30輪からなる水上過剰をつける。渇水は45センチメートルくらいになり、香りが良く複雑でエキゾチックな甘いフローラル系で、特に夜間は香りが強い。園芸種は八重咲きのものが多いが、一重咲きの方が香りが高い。戦中に、 リコーランや渡辺浜子が歌ってヒットした中国曲のヤライコ光の花がチューベローズであると言われたことがあったが、実際は別種の植物で月花光という和名もあったが、今は使われていない。抽出物を香水のトップノートに用いるためにハワイや熱帯アジアなどで栽培されている。ビクトリア朝時代のハワイでは、葬式用の花とされていたほか、その後も、 例や宗教行事用に用いられている。球根は 30g 以上ある充実したものでないと、開花しないので、なるべく立派な病害虫のない球根を選ぶ。比較的丈夫な草花で花を咲かせるだけなら、排水と日当たりの良いところなら、十分に育つ。株間は3 0トルくらいにし、球根に1 0トルくらい土が被るくらいに植える。 花の後に会計が分岐するが、八丈島など冬の遅い地域を除き、球根が充実する前に冬が来てしまうため、翌年も作りたい場合は、新しい球根を買った方が良い。ありがとうございます。